いいのかな。この機械全部集めるっていう。こんな胸やったらどうぞ。そうですね。もう何回もしんないよね。この表現で。レシートあるまだあるね。レシートある。よし、これにしてってなんかかかってますよって言って。今一番近いの。おばあちゃんは動物扱いに強いからな。立てられるじゃん。手がまずブーンと天人になりすぎて。何のプールかわかんないけどさ、おばあちゃん子の眩しい日差しに照らされ微笑む気持
こ
네. 아, うまい。